Hey, what's up? キャプテン虎次郎です。今回は初心者向けポジション解説、ポジション取られた時の対処方法というテーマでお送りします。今回質問相談いただいております。はじめまして、いつも楽しく勉強させていただいています。私はウルトラライトなのですが、極とかに行ってみたくて動画見て勉強しようとレンジなので D3 のポジションを覚えます。他の場所を覚える余裕がなく、まずそれだけ一生懸命覚えています。そして初見の野良の募集でまずレンジがいないかチェックしてから応募します。しかし後から入ってきた方に先に D3 を取られたりした時、かっこ自分も早々に発言は心がけています。困ってしまい、このままでは他の方に迷惑をかけるので D3 しか覚えてないのでと伝えて迷惑をかけると思うので、パーティーを抜ける選択をしてしまいます。どこの場所も覚えればいいのでしょうが、初見で慣れてなくて間違いたくないので知り合いと行けばいいとかなのですが、野良ではやはり一番最初に行ったもの勝ちでしょうか。あまり慣れてないので常識を教えていただきたいです。結論、野良なら行ったもの勝ちです。この質問者の気持ちめちゃくちゃわかるってことで心中察し申し上げます。何のポジションっていう方に簡単に説明すると、高難易度コンテンツってレインドファインダーっていう機能があって、まあ、コンテンツファインダーと同様に申請するとマッチングするものです。レイドファインダーは主に現行で実装されている極、霊式、弦のコンテンツに適用されています。いずれもランダムマッチングなので DPS でのロールかぶりは全然起こりえます。霊式はさすがにロールかぶりは事故率が高いのでパーティー募集で行うことが多いですが、まあ、極と弦くらいであればジョブかぶりでも全然クリアしちゃうし、パーティー募集よりも人がすぐに集まりやすいので効率がいいのですが、ジョブやロールかぶりによるポジション乱れが多いので他のポジションになることもある程度覚悟して申請する必要があります。初見で不安なのであれば、パーティー募集主となって D3 締めと募集部に入れておくと確定で D3 ポジションは取れます。あとは募集に参加する場合はロールかぶりを制限しているかどうかを見ます。 DPS の募集を見て、まあ、ロールを絞っているとレンジかぶりになることはないので安心ですが、全 DPS を開放していればかぶる可能性があります。そこで今回はこのポジション争いに勝っても負けても快適に遊ぶ方法を解説します。今回同じテーマはこちら、結局は早い者勝ち、基本の3回を覚えよう、ポジション取られた場合は大体でも攻める、この3つのテーマでお送りします。1つ目、結局は早い者勝ちということで、まあ、結論から言うと結局は早い者勝ちで、先に宣言されると後から覆すのは難しいです。なぜなら相手もそこのポジションしかできないんで、固くなに譲りたくない確率が高いです。でこの手の人はこれでもかっていうくらい宣言が早く、まあ、高難易度ってレインドファイダーであっても、まあ、大体は開始前にマクロが流れることが多く、まあ、それを確認してからポジションをコールすることが多いんですけど、もうマクロも何も流す前にコンテンツ突入直後、あの開始前の輪っかが取れる前から速攻でポジションコールして取りに行く人もいます。こうなると、まあ、その人はなかなか動かないので自分は別の余ったポジションに行くことになりますが、ポジションが変わることで慣れてないから3回を間違えたりすることがあります。ただしこれは基本を学んでおくことで事故率を減らせるんで、次のテーマでその基礎部分を解説します。2つ目、基本の3回を覚えようということで、まず高難易度とは基本8人で挑むコンテンツが多く、ギミック処理に合わせて3回するシーンがあります。こちら見てほしいんですけど、これが高難易度でよく使われる基本3回です。だいたいどのコンテンツでも共通な基本3回であると。でこの他にもコンテンツによっていろんな3回方法がありますが、前提知識として MT と ST は対、 H1 と H2 も対、 D1 と D2 も対で近接 DPS が基準、 D3 と D4 が対で遠隔 DPS、 このように暗黙の了解に近いポジションがあります。なぜこのような配置の基準があるかというと、まあ、このようにずらっと見てほしいんですけども、仮にパーティーメンバー全員それぞれに AOE の範囲攻撃が来たら、このように3回して重ならないようにします。この時ボスに近い MT、ST、T1、D2 はボスを殴りながら処理できますが、 D3、D4、H1、H2 は攻撃が届きません。だったら D3、D4 が遠隔ジョブであれば遠くからでも火力は下げずに攻撃できるので、高難易度は火力が求められる分、こういったところで稼ぐためにこのような配置が取られます。他にも暗黙の了解に近いのですが、 D1 はピュア DPS、 D3 はレンジ、 D4 はキャスター職が配置することが多いです。ただしこれらは絶対とされるのは霊式以上の話で、極と弦くらいであれば
これらが乱れても3回さえできていれば敵は倒せるようになっています。あとは応用ですがペア3回があります。これは2人ずつ頭割りを行わないといけない場合で、まあ、考え方は簡単で、基本3回からの罰時の人だけ時計回りにずれて元の十字の人とはペアになるだけです。このような基本的な3回を頭に入れておくと、まあ、ポジションを取られたとしても対応はしやすくなります。5区くらいであれば、まあ、大体は元の3回ポジションが変わるだけで、本来のギミック処理そのものは共通だったりすることが多いので、焦らずにマーカーがあるならマーカー位置を事前に覚えておくか、常時ボスの動きやメインタンクの位置を確認しておくと動きやすいです。特にペアだったり3回時に横に誰が来るのかが分かれば、それを基準に動いたりもできるんで、自分で覚えやすい方法で処理しましょう。3つ目、ポジション取られた場合は大体でも攻めるということで、まあ、先にコールされてポジションを取られた場合、まあ、今回の質問者の場合は D3 なので、 D3 を取られた場合、次となる D4 が最も処理が近いポジションになります。基本3回位置が真逆になるだけなので、意識する部分は少なくなるんで、諦めずにこちらも確保していきましょう。ただし初見だと慣れてないので、確実なのは自分でパーティー募集を出すことです。例外ですが、どちらのポジションも捉えて、まあ、D1、D2 になったとしても、おそらく質問者は現行の申告の話だと思うのですが、3回位置が変わるだけなので、数回行けばすぐに理解できると思います。ここからは個人的な感想ですが、まあ、ポジションくらいの差であれば突っ込んじゃえって思います。失敗しても分かる人であれば、まあ、ポジション取られたから仕方ないかと理解してくれる可能性はあります。周回前提だと思うので、まあ、数回やれば慣れるレベルですし、コンテンツによってはレンジ2構成とかあるし、今貴公子がピュア DPS として化けているんで、まあ、貴公子が近接枠の D2 で D3 が踊り子か詩人って状況は全然あるし、逆もしかり、むしろ身内同士の方がね、ジョブやロールかぶりが多かったりするんで、まあ、鳴らしておくといいかもしれません。なので今後も高難易度に挑んだり、ある程度経験を積んでおきたいのであれば、別ポジションで練習しておくのも全然ありだと思います。やってみればね、案外すぐできます。それも不安なのであれば、まあ、パーティー募集するか、 DPS 募集の部分をしっかり見ること。引かせんよ、配置取れない強くあれ、虎次郎心の俳句。愛する人のためにこの手に武器を取る、もう一度取り戻せ蒼天の笑顔。命果てようと化け物になろうと悪魔になろうと地獄に落ちようと、トラジロー、トラジロー。